Jag är Spencer. Kaffe eller sel? Fria. We love you days. Fem places. Place name. For what we buy? Love you days. Me. Alfieria.浄化開始。
い、血をすすれ、吸っていいぞ。いずれ森か。所有者は決まって森で道に迷い、宝石を落としちまうって話だが、前の持ち主が紛失してからだいぶ経ってるしな。いずる森って落とし物だったの？ロイドが探してるって言うから、てっきり曰くのある品かと思ってた。ああ、ジョーちゃん。期待に添えず、がっかりさせたか？落とし物の方が気楽でいいよ。邪妖狩りついでに探してみる。それはありがたい。手分けしようか。俺は右手に行く。ジョーちゃんは左を頼む。あ、ちょっと待って。その宝石、指輪とかブローチなの？記録では10年前まではブローチ、その前は首飾り、その前の前は腕輪、ここ 2,30 年はそんな感じらしい。 2,30 年。いずる森は人から人へと渡り歩いている宝石だからな。じゃあ健闘を祈る。人から人へ渡り歩くって、全然普通じゃないじゃないか。どうかしたの？どうにも静かすぎる。
ジョージャン、教皇庁の時計は？別に、いつも通りだと思うけど。邪用の巣だったか。頼んだぞ。逃げ足だけは早いんだから。もう、待てよ、この木何か掘ってあるぞ。 NEL、 ここに眠る。ダメだ、ちゃんと読めないな。触るな。ロイド。昔戦で財を成したネルという商人がいた。彼が扱ったのは邪用奴隷。戦の道具として高額取引されていたらしい。そんなの純血の妖魔が黙っちゃいない。その奴隷商人、ろくでもない死に方をしただろうね。ジョーちゃんの予想通りなんで、司祭は省くが、変わり果てたネルが握っていたのがその宝石、イズル森だそうだ。謎めいてるね。イズル森はその後、そこらの事情を伏せて転売された。黙ってりゃ綺麗なエメラルドだからな。だがイズル森を買ったやつは必ず森で紛失しまう。そして見つかるのは大体この辺りらしい。ロイド、その幹、文字が彫られてる。誰それがここに眠るとかなんとか。文字だって？その宝石の光で多分解読できる。やってみようか。いや、調べるに及ば。見つけてもらっただけで大助かりさ。これでよし、俺の用は済んだ。ジョーちゃんも早く帰れよ。なんか珍しく慌ててたな。あの木の文字、ちょっと調べてみるか。